お願いいたします。車内での携帯電話はマナーモードに設定の上、通路はご用意ください。また混雑時、優先座席とその付近では電源をお切りくださいますようご協力をお願いいたします。まもなく長崎です。出口は左側です。